はい、酒好きな元新潟人の西動画です。はい、今日はですね、なんと、クリア朝日。こちら、ブラックが出ました。黒。限定醸造のクリア朝日のクリアブラック。アルコール度数 5%、第3のビールです。原材料が発泡酒括弧麦芽と麦芽エキスとホップと大麦とコーンとスターチ。そして、スピリッツ括弧大麦となってます。おお、これは期待ですね。第3のビールでもクリア朝日は割と美味しいかな。うん。でもね、黒が出る。だから、金麦とかの黒出てほしいですけどね。金麦黒とかね。出ないかな、金麦黒。まあ、クリア朝日はかなり、第3のビールの勢力としては、かなり強い。まあ、朝日。ただ、喉越しがいいんですよね。実に。喉越しと、さっぱり感っていうのが非常に強くて。で、ただし、コクがほぼ全くないっていう欠点があるんですけど、まあ、夏にはいいでしょ。夏に飲むのはクリア朝日は美味しいと思うんですよ。香りもいいし、ね。じゃあ、乾杯。喉越しはいい。でね、香りもいいんだよ。うん。喉越しと風味はいいんですよね。ただね、コクが全くないですね、これは。黒もそうだけど、てか、普通のやつもそうだけど、黒も全くコクがないな。いや、でも、まあ、コクがないけど、いや、これはこれでありなんじゃない？だって、第3のビールで、黒って言うと、あとなんかあったっけ？喉越し生の黒があったっけ？あれ、忘れちゃった。でも、クリア朝日の黒結構、いや、ただこれ目つぶって飲むと、黒かどうかも全くわからないよ、これ。うん。クリア朝日、クリア朝日ブランド初の黒の、新ジャンル、クリア朝日クリアブラック、12月の5日発売になってますけど、今日12月の4日なんですけど、普通に売ってましたね。昨日買ったんだけど、俺2日前に飲んでんだけど。いや、2日前に買ってんだけど、すげえな。どこで買ったんだっけ？スーパーで売ってましたね、確か。確かスーパーで売ってた。クリア朝日ブランドならではの爽快でスッキリした飲みやすい味わいはそのままに、黒麦芽エキス由来の香ばしさと心地よい苦味に加え、アロマホップの華やかな香りをお楽しみいただけます。ほんのり、焙煎香がするぐらいで、ほとんどわからんで、これ。ただ、普通のクリア朝日に比べると段違いでうまいってのはわかる。うん。これ何なんだろうな。まろやかさかな？ああ。クリア朝日ってどっちかっていうと、普通のクリア朝日って結構、
ドライなんですよね。うん。だけど、それが黒になったことによってマイルドになってて、実に飲みやすくなってて、なんていうかな、まろやかなんだよ。マイルドなんですよ。口当たりがマイルドになってるから、口当たりがマイルドになってる気がする。うん。普通のクリアサヒに比べるとはるかに美味しいですね、これは。うん、はるかにっていうか。だから、どっち選ぶってなったら、普通のクリアサヒと、このクリアブラックどっち選びますかってなると、いや、俺はブラックの方選ぶなーってなる。夏とか関係なしに、季節関係なしに。普通に夏飲んでも全然うまいと思うけどね、これはね。うん。この喉越しが非常に強いんで、ただ、普通のクリアアサヒに比べて、コクと、でも、コクはちょっと若干あるか、やっぱ。マイルドさとコクが増えて、ちょっと増えてる。特にやっぱり口当たりがまろやかになってるのはでかいね。うん。ただ、焙煎香は全くしない。ほぼ全くしないですね。黒かって言われると、いやー、別にって感じ。目つぶって飲んだら、全くわかんないですね。黒かどうかは判別できないけど、まあ、ただ単にマイルドになりました、クリアアサヒみたいな。ちょっとコクが増してマイルドになりました、クリアアサヒみたいな。そんな感じ。うん。うまい、これは。これはうまい。黒かどうかは別にしても、普通のクリアアサヒよりかはるかに美味しい。これは美味しい。うん。これは普通にうまいっすね。喉越しもしっかりあるし。第3のビールで黒って他にあったっけ？麦とホップの黒があるか。麦とホップの黒、麦とホップの黒に比べると、全然あれだね。麦とホップの黒はね、とてつもない、これに比べたらとてつもないですよ。焙煎香が。段違い。これね、ほぼね、焙煎香ねえから。うん。色だけだね。色が黒いだけで。これ焙煎したの？っていうレベルの。全然味しない。うん。恐ろしい。ただし、麦とホップに比べると、やっぱり、喉越しが段違いでこっちの方が強いんで、全然ちゃいますね。明らかに。それぐらいかな？有名どころだとそれぐらいですかね。金麦の黒とか出てくれりゃいいんだけど、出ないんですかね。第3のビールだと、そんぐらいしかないのか。なるほどね。なるほど、わかったぞ。朝日の魂胆がわかったぞ。ははーん。つまり、現状を、
麦とホップの黒しか出てないんですよ。で、有名どころだとね、札幌の麦とホップ。で、多分おそらく麦とホップを飲んで研究したんだろうね。あ、これはコクがあると。で、さらに焙煎香もある。俺が勝てるとしたらもう喉越しか、ねえと。喉越ししかねえ。クリア朝日が勝てるのっつったら喉越ししかねえっていうことで、おそらく、クリア朝日の、は、これは、黒はもう、喉越しに特化した、あの、第3のビールではないかと思われます。もう、焙煎香もしないし、まぁ、ちょっとマイルドだけど、まぁ、コクも大してないし、まぁ、麦とホップ黒に比べたら、断然、コクないっすよね。うん。確かに。麦とホップの黒は、これに比べたらはるかにコクが強いんで。そう考えると確かに麦とホップ黒ってやっぱすげえな。だってこれ何年も前に出てるぜ。麦とホップ黒って。これいつ出たの？っていうレベルだよね。うん、あとはやっぱりサントリーの金麦が黒出してくれれば、まあ三つどもえになるんですけどね。朝日札幌。あとキリンがないのか。キリン、キリンにあとサントリーでしょ。キリンだと第3のビールって、あれ喉越し生とかか。喉越し生大嫌いなんだけど。キリンって、あれ？キリンって喉越し生以外に、あの、第3のビールなかったっけ？喉越し生以外に思い浮かばないんだけど。喉越し生とかクソまずい、クソまずいっていうか、まあ、まあ、まずい。俺大嫌いなんだけど。まあ、大嫌いっていうか、うん、まあ、嫌いですけどね。キリンの同士生ぐらいしかないのか。第三のビールとしては。まあ、ないですね。で、俺が好きだったキリンの炭切りどこ行ったの？今全く売られてないんだけど、どういうことなの？マジで。おい、キリンの炭切りどこ行った？おい、マジで。もう見なくなったんだけど。俺のさ、大好きな炭切りさんさ、あの、スーパーでも全く見なくなったんだけど。どうなったの？マジで。麦 100% ってさ。第3のビール、キリン、喉越ししかねえのか。ああ。でね、喉越しストロングっていうのが出るらしい。です。1月の23日新発売って、アルコール度数 7%。喉越しのストロング、ああ、これは割とまともだね。原材料が発泡酒、過去、バグアート、ホップと大麦と糖類。と大麦スピリッツだから、あの、喉越しとはだいぶ原材料が違うみたいですね。喉越しはこれ、あの、大豆使ってるからな、大豆。それがまずいんだ。大豆使ってるから、大豆タンパク使ってるからな。原材料が喉越し生がね、ホップと糖類と大豆タンパクと酵母エキス。麦っていう言葉が一つも出てこないんだよね。恐ろしいよな。そのくせ売れてんだからすごいよな、これ。恐ろしいわ、マジで。どういう理屈なんかわからんけど。恐ろしいよね。いいか、原材料に、ホップ、糖類、大豆タンパク、
酵母エキスっていう、麦っていうね、あの漢字が一文字も出てこないのよ。どうなってんだよ、これ。ほんとかよ。だから俺大嫌いなんだけど。あの、大豆タンパクっていう、あの、大豆使ってんですけど、あの、恐ろしくまずいんだよね。うん。ビールじゃないんですよ、結局。簡単に言えば。あの、ビールじゃない。どう見ても。ビールっていうのは、あの、小麦か大麦。まあ、主に大麦なんですよ。だから、ビールの原材料って、主に大麦なんですよね。うん。大麦なんです。うん。で、この麦芽っていうのは、いわゆる麦の芽って書くんですけど、まあ、麦芽。つまり、大麦の芽を主に使ってるんですね。ビールっていうの。まあ、日本で一番売られてるのが、ピルスナーっていうビールなんだけど。結局のところ、ピルスナーっていうのは、低温で、この麦芽を、まあ、主に大麦麦芽ですよね、これは。主に大麦の麦芽。だいたい小麦の麦芽はあんま使わないんですよ。うん。まあ、使うと、まあ、使ったら使ったでいいんですけど。だいたい大麦だよね。うん。だから主に麦芽って書いてあるのは、だいたい大麦の麦芽なんです。日本で言うと。で、小麦の麦芽を使ってくると、またこれが小麦のビールってなってって、スタイルが変わるんですよね。ビアスタイルが変わるんですよ。だから、分類が変わってくるんですね。ピルスナーじゃなくて、バイテンってなるんですよ。小麦ビールってなるんですよ。まあ、主に、日本で売られてるやつだと、銀河高原ビールとかね、白いやつになってくるわけですよ、ね。で、やっぱ味が全然ちゃうんですよね。うん。うん。全然ちゃうんです。大麦はやっぱり、ピルスナーみたいな喉越しとか香りですかね。うん。小麦はどっちかっていうと、口当たりのマイルドさになって、マイルドになってくる。ね。まあ、これは割と美味しいでしょ。うん。ただ、なんだっけ。麦とホップ。これ、コクはほぼないですね。うん。コクは、まあ、ほぼないでしょう。だからないでしょう。甘み。香りもほぼないですよね、これは。
いや、ただこれは、麦とホップに対をなす感じですかね。うん。まあ、それを狙ったんでしょうけど。おそらく。1324です。これはまあ、割と美味しいでしょ。まあ、麦とホップとどっちが好きかっていうのは、まあ、両極端に分かれるんじゃないですかね。ということで、ご視聴ありがとうございました。